マリア、昔は9日間の合宿だけでも熱が出るくらい弱かったマリアが約2年間も LA に行くっていうのはちょっと心配なんだけど、まあ、頑張れって言わなくても頑張ると思うから信じてます。マリアが英語ペラペラになってすごいフェイクとかうわーって入れてくるようになったらムカつくからなるけどお姉ちゃんも頑張ります。チキパのこともみんなのことも信じてちゃんと頑張ってきてください。はい マリは、人一倍人見知りなとこがあって、ま、海外の地で一人で頑張っていくっていうのを聞いて私はすごい心配だったんですけど、留学を決めてからマリは人一倍強くなって人の前では涙も見せずずっと頑張ってる姿を見たらマリは大丈夫だなって思いました。あとは日本のメンバーこっちで頑張るメンバーのことも信じてほしいし、マリも自分を信じてスキルアップ頑張ってきてください。大好き、ありがとう、ありがとう。はい、チーキーパレードの山本マリンです。改めまして今回留学することが決定しました。もちろんやっぱり不安もありますし、私はメンバーが大好きなのでちょっとの約2年間なんですけど、ちょっとの間でもメンバーに会えなくなるのはすごい寂しいんですけど、もう決めたことなのでファンの皆さんを信じて仲間を信じて頑張っていきたいなと思ってます。これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、チーキーパレードの最年少鈴木マリアです。正直本当にすごい寂しい気持ちはたくさんあります。でも私はチキパのためにも自分のためにも、そしてここにいる全員がチキパのファンではないってことは知っているんですが、でもチキパを応援してくれてる方々とか、こうやってアイスと全員を応援してくれてる皆さんがこんなにいるっていうことがすごく嬉しいので、皆さんのためにも一生懸命自分なりにできることを全て頑張っていきたいと思います。これからチキパ新体制どうなるか分かりません。そしてチキパ鈴木マリアと山本マリンは絶対帰ってくるけど、でもその時のチキパがどうなのかもわからないです。でも絶対に私たちは戻ってくるので皆さんにずっと待っててほしいです。これからもチーキーパレード、そして鈴木マリアの応援もよろしくお願いします。ありがとうございました。せーの、カマチャリカマチャリ寿司ざんまい。はい、カマチャリカマチャリ寿司ざんまい。はい、カマチャリカマチャリ寿司ざんまい。Everybody, are you ready? 止まんないよ、熱くもさまざま。Everybody, are you ready? 本当に気になれとなって受けんの。新リーダーになりました鈴木ゆりあです。よろしくお願いします。LA で頑張ってくれる2人の分もメンバー一人一人も皆さんにも寄り添ってい
寄り添って支え合っていけるようなリーダーになれるよう頑張っていきたいと思います。皆さん、これからもチーキーパレード応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは以上、チーキーパレードでした。Thank you.
想像してる常に這い上がる姿で痛いパラドックス柱今離れてるから余計に思います。大好きです。みんなに早く会いたいです。6周年迎えた時に登場したいな。まだ日本には帰れなくてライブしたいし、もう会いたくてしょうがないけど、まだまだ成長足りてないから早く成長してみんなに会います。頑張ります。寂しい時は空見ます。ユニャン、ハンズアップの最後めっちゃ可愛いです。アサミ、電話長いです、でも好きです。リノの、リノのと連絡取ると安心します。ヒナ、本当に会いたいね。ハッピーバースデー、また LINE しまくろうね。お姉ちゃん、 LINE を既読無視しないでください。これからもファンの人もお姉ちゃんのこともよろしくお願いします。スキパが大好きです。スキパ最年少メンバー鈴木マリアより。チキパメンバー、とにかく今日5周年迎えられてほんまに良かったです。まあテレビ電話とか LINE とかはなたまにしてたけど、やっぱ直接会ってないからめっちゃ寂しい。でもまあ会えてないけど、チキパ通信もアホやこいつらって思いつつ愛おしく見てます。まあよう考えたら自分今普通のロス留学中の大学1年のチキパファンやねんけど、でもまあそれぐらい
メンバーが好きです。素敵ね。あんたこの前ダンスの映像見たけど、なんか身長縮んだ。めっちゃなんかちっちゃかったで。頑張りや。なべちゃん、なべちゃんとは LINE でアホなことばっかり喋ってるけど、それが一番の元気の源です。リノへ。リノにこの前電話で、いやなんか久しぶりに声聞きたくなってって言われて、あれ遠距離の彼氏いたっけってなりました。ユリアへ。まあうるさいマリアが言いやへんから寂しいと思うけど、安心して、ロスでも変わらずうるさくて元気です。たまにうるさすぎます。ヒナへ。いつもライブ映像のヒナをかけなおいって思いながら見てます。男前で頼もしい。まあ離れてみて改めてメンバーほんまに好きやなって思ったし、あのメンバーが留学前に作ってくれたアルバムも持って行ってたまに読んでます。ありがとう。これからもよろしく。お互い頑張ろう。いつもありがとう。大好きです。マリンより。僕らの歌。 So sad。